レンジでふんわりとろける米粉チーズまん作るよ。米粉 40g、 蜂蜜 10g、 ベーキングパウダー 2g、 水 60cc、 混ぜ混ぜ。小さめのお椀にラップセットして生地を流し入れる。クリームチーズ 15g、 ちょっと生地を取ってクリームチーズにかけよ。レンジ 600W1 分50秒チン。完成。ふわふわとろとろ、おいしすぎ。簡単おいしいのでぜひぜひ作ってみてね。